うちのクラスだけエアコン効かないらしい。5、6体育のロングだったけど、6組目固定に変更で。テスト範囲なんだけど、214ページまでって言ってたけど、245ページに変更ね。ちょっと今年の体育祭、なくなったわ。おい！実施俺の許可だけっつっただろ。みんなごめん。俺のせいで掃除だ。今日晴れて持久走になった。仮面ライダー上映なくなった。